はい、どうもショッピンです。今回も動画をご覧いただきありがとうございます。ということで、もう12月になりましたね。もうあっという間に1年過ぎちゃうなっていう感じがするんですけども、今回の動画では11月に買ってよかったものっていうのをシェアしてみようと思います。で、僕がアイテムを買う基準っていうのは、とにかく仕事のしやすさだったり、やりたいことにいかに集中できる環境を整えていくかっていう、その環境の一つとして物を買っています。なので、その僕が物を買った、あ、これ良かったなって思うものは、あ、これで仕事がしやすくなったなっていう意味なので、なのでこの動画見ている方で、あんまり参考にならない方もいると思うんですけども、まあ、もし気になる方がいたら最後まで見てくれたら嬉しいです。はい、これなんだろうなって感じがするんですけど、はい、じゃあまずいきます。一つ目はですね、こちらです。ピークデザインさんから出ている PK3 っていうやつですね。キャプチャーっていうやつなんですけども、これ何かっていうとですね、じゃあこれを買う経緯を説明しますと、僕これ買うまでは、カメラ、撮影しているカメラをこのカバンの中にですね、いちいちこうしまってたんですよ。なのなんか撮影したいなと思ったら、よいしょ、もぞもぞ入ってて撮って、で、撮り終わって、まあしばらくこう、ボラボラ持ち歩いてるんですけども、ただやっぱ両手が空きたいなということで、カバンにこうしまうんです。で、それをやってるとですね、こう、シャッターチャンスを逃すというか、こう普通に歩いてて、あ、なんか撮りたいなって思うものがあっても、こうやって出すのがめんどくさいので、こうやって出すのがめんどくさいので、撮影しなくなっちゃうっていうのがあるんです。で、そうすると動画を編集してる時にも、なんかこうシーンが足りないなとか、もっとパッパパッパシーンを映し替えたいのに、なんかその素材が足りないなみたいな感じになっちゃったんです。で、撮影するのが億劫になったわけじゃないんですけども、ただやっぱ出すのがめんどくさいので、撮影する機会がなくなっちゃったんです。なのでどうしようかなと思って、これを買ったんですよ。で、これ何かっていうと、今ちょっと撮影してるんで、お見せすることができないんですけども、この部分にカメラをパチャって装着するんですよ。で、なんか歩いてて撮影したいなと思ったら、こうパッと撮ってピュッとできるっていう。で、撮影し終わったら、こうカチャッと跳ねて両手を開けることができるっていう。まあ、ただそれだけのことなんですけど、これを買ってですね、めっちゃ撮影がしやすくなったんですよ。そう、前回僕が、実家の墓参りに行こうってことで、墓参りに行こうとことこうって歩いてたんですけど、その時にずっとこうカメラ装着してたんです。そしたらやっぱ撮れる絵っていうのが格段に増えましたね。しかも、あ、撮りたいなと思って、もう感情がワクってしたし、ワクワクってした瞬間にこうパシャって撮れるので、そう、これ本当に買ってよかったなと思います。もうめちゃくちゃ撮りやすくなりましたし、実際撮る量も増えましたし、撮りたいなと思うものを撮れるようになったので、そう、本当に撮影も楽しくなりましたし、編集も楽しくなりましたし、その楽しさがコンテンツに乗るようになったと思います。まあ今まで乗ってなかったかって言われたら、もう全部乗ってると思うんですけども、そう、なので本当に買ってよかったなって思います。値段もですね、これヨドバシで、ヨドバシポイント4000ポイントぐらいあったので、それを使って大体5000円ぐらいで買いました。はい、結構いいお値段するんですけども、これは本当買ってよかったなって思います。はい、で、続きましてですね、この、まあ、今回ちょっと2点ぐらいなんですけど、やっぱりこれですね、この iPad Pro、 これは本当に買ってよかったなって思います。で、これを買う、まあ、経緯としては前の動画でも説明してるんですけども、その MacBook Pro 13インチを持ち歩いてたら、やっぱもう膝腰が痛いんですよね。結構僕歩き回ったりするので、もう膝腰が痛いと。カメラをプラスしてカバンの中に入れたら、もう2キロぐらい近くなっちゃうので、結構重いんですよ。で、なんとかこう動画編集もできたり、あとチャットワークで連絡もしたりっていう、今までの仕事をしながら軽くしたいっていうのを考えた時に iPadOS というものが出て、それでファイル管理とかも格段にしやすくなって、パソコンに近づいたなって思ったので、この iPad Pro 買ったんです。で、そしたらもう案の定ですね、めちゃくちゃ使いやすいです。パソコンのように今までやっていた仕事を iPad Pro でも十分できてます。なので僕は今これメインマシンとして使ってます。で、これも軽くなったので、こうカバンの中に入れててもですね、全くカバンなんかパソコン入れてたっけっていうぐらい、本当軽さを感じるんですよ。軽さを感じるっておかしいですね、重さを感じないですよ。そうで、重さも実際 MacBook Pro 13インチと比べると、半分ぐらい、
値段あの重さが軽くなったので、そうめちゃくちゃ軽くなりました。でしかもこうやってちっちゃいので、あの電車の中、電車移動中でこうさっと開いて、例えばなんか連絡を返したとしても全く違和感ないですね。電車の中でこうパソコンを膝の上に置いてカタカタカタってやるよりかは、単純に iPad でなんかネットサーフィンしてるんだなっていうような感覚で連絡ができるので、そう、そういったなんかやりやすさ、機動力の良さっていうのはもう iPad Pro に変えてから格段に上がりましたという感じですね。はい、まあ詳しい話はですね、あの他の動画でいろいろ MacBook、iPad Pro はこうメインマシンになるのかだったり、なんで iPad Pro を買ったのかみたいなその経緯とかっていうのは、あのまた別の動画で、過去の動画でシェアしているので、そちら気になる方いたらチェックしてほしいなというふうに思います。はい、という感じでやってみましたけども、いかがだったでしょうか。そう、僕は今やっている仕事、輸出だったり、そのんびりミリオネアだったりっていうのがものすごい楽しくてですね、それをやっぱやりたいんですよ。でも、その、やるまでに、どっこいしょってやると、なんかやりたかったものがやりたくなくなっちゃうみたいなのもやっぱあるので、スムーズに入りたいんですね。僕はこうスムーズにスッとやりたいことに入れるっていう、そういう環境づくりをしたいです。なのでそこにこだわって、まあ、いろいろこう考えているんですけども、そうなった時にこの iPad Pro だったり、こういうじゃあのカメラを肩に装着して持ち運べるっていうやつが買えたので、もう本当に楽になりました、11月は。なので12月はこれをこの装備でいろいろ撮影しながらですね、で撮影僕好きなんで、撮影しながらこの身軽な装備で動画編集したりとかですね、その連絡をしたりしていろんな場所に行こうと思います。はい、ということで今回シェアしましたけども、あのもし商品 の, あの詳細知りたい方がいたら概要欄にリンク貼っておきますので、ぜひチェックしてくれたら嬉しいです。最初は物は本当にもう一旦全部手放したわけなんですけども、その後自分がじゃあ仕事じゃなくてやりたいことに集中できるためにはどういう環境を作った方がいいのかなっていうふうに考えながらやっていって、で今のこういったものになってます。はい、まあ、あとはその自分がワクワクするものとかって、まあ、いくつか基準があるんですけども、はい、そんな感じですね。あと伝えたいことは以上かなと思うんですけども、うん、はい、 OK ですね。はい、ということで今回は2点紹介をさせてもらいました。もし今回の動画を見ている人でちょっとでも参考になりましたと思っていただけた場合は、ぜひグッドボタンとチャンネル登録ボタンをポチッと押してくれたら嬉しいです。ということで今回も動画をご覧いただきありがとうございました。前ライブ配信やった時に、冬服どうやって冬を乗り越えるんですか、そのアイテムを紹介してくださいっていう、まあ、リクエストもありましたので、それについてもちょっとシェアをしていこうかなというふうに思います。東京はもう一気に寒くなって、だいたい気温が7度とか10度以下の時が増えてきたので、ミニマリズムなライフスタイルを送っている僕がどうやって冬を乗り越えるのかっていうのは、じゃあ楽しみにしてくれたら嬉しいです。